皆さんこんばんは、ほなまるです。今日はですね、ポップマートさんから出た話題の新作、こちらモンスターズのオールモストヒリンシリーズです。でこれね、すごい人気で、店舗はね売り切れになってて、オンラインがね残ってたので、私はオンラインでちょっと頼んでしまったんですけど、今多分店舗ね、どこの店舗も売り切れになってるかもしれないんですけど、すぐに多分入荷すると思うので。なんでこれ話題になってるかっていうと、服が結構なんか仕込まれていて、結構ね皆さんなんていうの、開封してる人たちはなんかすごいおすすめしているシリーズになっています。で私も結構ね気になってる子いっぱいいて、絶対開封したいなと思ったので3つだけ購入しました。今日はこれを開封していきたいと思います。で狙いは、今結構いっぱいあるからパパパって載せてると思うんですけど、一番気になるのは信号機の子とお家の子とエイリアンみたいなのがいるやつ。服もいいかな。でも結構ね、いろいろ気になる子がいっぱいいるので、ちょっと開封していきたいと思うんですけども、今回ねそのオンラインで買ったので自分で選べてなかったりとかするので、もしかしたら3箱買ったけどかぶりが出ちゃう可能性もなくないなって感じなので、ちょっとそこがね怖いですけど、開けていきたいと思います。皆さんはなんか気になる子いますかね。結構いろんなギミックがある子が多いので、なんかどんな子が好きなのか結構好みに分かれると思うんですけど、今日はこれを開封していきたいと思います。じゃあまず一箱目、これが一番重いな。これが中くらいに重いです。いきます。何が出るかね。あ、袋はいつものあれだね、このタルルの袋だ。せーの、あ、あ、ちょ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 、マグネット乗ってんのかなと思ったけど、別にそういうわけじゃないっぽい。あ、ちょっとマグネットっぽい。ちょっとだけ、なんかこれこう横に置いてもいい。でも横に置いてもいけるしってなってたけど、これキモすぎない？やっぱこうだよね。これ別に光るわけではないのか。なんか子が透けてるから、ここから光を当てれば光るよってやつか。ちょっとここがさ、めっちゃ急激に暗く、あ、違くない？あ、わかった。なんでここ相性悪いか。これがあれだ、反応してるんだ。多分磁石が強力だから。普通に見えないか。ちょっと暗くなっちゃうからあれなんだけど、こうすると光るよってことか。ああ、そういうことね。というわけで一つ目、一番狙ってた子来た。じゃーん、信号機の子が来てくれました。嬉しい。今日はそのこのここの2つだね、気になってるのは。いきます。いきます。せーの、ドン。あ、ピンクの子来た。あ、これはこれでいいぞ。じゃーん。え、かわいい。このさ、スプレー缶がめちゃくちゃかわいくて、
なんだっけこの子の名前、いつも覚えてんのに、何ここだっけな、何ここあ、なんだっけ、何ここだっけなちょっと出てこない今パッと。ということで2つ目インク、あ、なんか今のところ欲しいのは来てるよ。いきます。ちょっと重たいからね、なんかサボテンとかこの辺とかが来そうな気がする、わかんないけど。あ、予言通りじゃない。いきます。せーの、ドーン。なんか重さが重そうなのを言ったら当たりましたね。かわいい。ウォーターって書いてある。え、めちゃくちゃいい感じ。今回あれだね、このカードの色でもしかしたら分かっちゃうかもしれなかったのね。私は初めて開けたからちょっとどれかどれか分かんなかったけど、今回はラブブのこの新作を開封したんですけど、割と当たりが、当たりというか欲しいって思ってた子が来ました。私このサボテンもちょっとあのサボテンのこの顔の部分があの気になってていいなって思ったのと、あとは宇宙人みたいなやつとお家のやつだが欲しかったので、これはねまた買い足ししてもいいかなと思っております。この相棒をちょこちょこ出してくれてるのが私は何よりも嬉しいので、この相棒だけの、ブラインドボックスが出ないかなとちょっと思っておりますというわけで今回こんな感じの結果になりました。イエーイ。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。 SNS のフォローよろしくお願いいたします。チャンネル登録お済みでない方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録していただけますと励みになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画まで、バイバーイ。なんと大当たりでした。